おはようございます。おはようと言っても現在時刻が12時なんだが、それについての弁明をどうぞ。それはですね、親がいたからです。許す。ちょろいな。それにしても写真下手すぎでは。でも幸せなら OK です。てかなんでフォントやら文字色やらうぷ主の声が変なの。それについては後で詳しく説明するから、とりあえず今日の予定を発表するよ。今日は相鉄の N ゲージを買いに行くよ。でもそれだけじゃ薄いから今後のことについて語ろうと思うよ。今後のことってもしかして引退？いや、引退はしないよ。でも引退と同じような状況にはなるかな。は、じゃあまずなんで声が変なのかについて話すよ。それはズバリ、昔の声にあったからである。つまりうぷ主の自己満ってことね。そうだよ。そしてフォントが違うこと、それは見ててつまんないと思ったから。確かに今までのフォントはデフォルトって感じだったな。そして一番気になってると思う、なぜ天下の声がいるかです。天の声な。それはですね、もうちょっと多い方がいいかなってね。じゃあ前回言ってたこれはなんだ。前回のあらすじ。何これ。前回私が出たところ、ボロクソに叩いた一同。わ、だから出てくんなって。いや前回5秒くらいしか出てないから出してくれや。いや先週再度逼迫するから無理。それ言っちゃダメなやつ。じゃけど、5人くらい出てくるやつって、見てる側って誰が誰だかわからないよね。確かにそれ思ったこと。そして今さら私をメンバーに入れてきた。なんだよ。へぇ、トリビアの泉やないかい。でかそれはさておき。置いておくな。次回から大きく変わることがあるよ。どういうこと？次回からは撮影機材が大きく変わるよ。というかスマホを買い替えました。今まではセックス S だったけど何に変わるのか？次回からは11になるよ。すごい下克上だな。個人的には広角撮影ができるのが嬉しい。ということで御徒町ちんちんまで歩いてきました。今回の動画は報告動画だからそろそろいいかな。せめて最後に N ゲージ見せろ。ほいほい。最後に撮影から3ヶ月放置してすいませんでした。次回は年末にでも相鉄に行こうかな。お前本当に受験生かよ。